ノマド、分かってるわよね。なあ、カタリも反乱軍も味方じゃなくなった。両手を上げろ、早く。構わんが、残念ながら今手が塞がっている。どこなの？顔を拝ませて。置くんだ。いいだろう。アディアス、セニョール・カタリ。撃たれたくないんだったら5秒以内に膝をついて手を頭の後ろで組んで。電話に出た方がいいぞ、ボーマン捜査官。はい、はい、はい。あの、意味が分かりません。しかしそれはできません。ですからそれはお願いします。私は。でも、はい、わかりました。クソ、クソ、クソ、ボーマ、くたばれ、腐ったれ。どうしたんだ、ボーマン。全面面積を、こいつ取引して。誰と？誰って、司法省よ。おい、待てよ、まさか。他のカルテルの首を4つ差し出した。ヘロインを密輸してるテロ集団も。ライバル組織か。お前、一体何をしたんだ？だから言っただろう、力があれば他はついてくると。さて、申し訳ないが、セニョーラ・ボーマン、昨日までは敵だったかもしれないが、今日は私の運転手だ。上司のところに連れて行け。ごめんなさい。ボーマン、よせ。夢はおしまい。これを見てるってことは、私がエルスエーニョを処刑したってこと。みんな私がイカれたと思うわね。正気を失ったんだって。でもそれは違う。全て承知の上でやった。あのクソ野郎は私の友人を拷問して殺した。仲間の首をはねた。何千人も虐殺した。それが自由の身？そんなこと私の目の黒いうちは許さない。リッキーに関する情報を握ったスエーニョに怖いものはなくなった。ここで問題よ。麻薬王に免責を与えるとどうなる？そう、独裁者になるわ。麻薬王は排除できるかもしれない。でも独裁者は？工作員4人じゃとても無理よ。私のキャリア、自由、命が南米の人々より価値があるわけじゃない。誰もが賛同してくれるわけじゃない。だから私はきっと殺人罪で連邦刑務所に入ることになって、この先45年か一生臭い飯を食べることになる。今頃 CIA が公式声明を出してることでしょう。問題の諜報員はすでに当局に雇用されておらず、上司の制止に反して行動した。彼女の行為は内外における諜報活動に重大な害をもたらしたってね。まあ彼らの言う通りよ。私だってそうするでしょう。恨みはしない。ただボリビアが心配。パック語りなしじゃ反乱軍は内紛で自滅する。ユニダットは
新たな犯罪組織と手を組むでしょう。サンタブランカの残党が分裂して小さなカルテルが生まれる。ヌエバ・フロンテラ・カルテル、バリオ・ファミリー、エルスエイノの子供たち、コカをめぐって殺し合いを続けるのよ。時々思うの。あの葉っぱがもたらす最悪を神様が知っていたら想像したのかって。もしくはあえて想像したのか、もうわからない。私が答えることじゃないわ。だから最後に、ローマ帝国の初代皇帝アウグストゥスの最後の言葉、この芝居がお気に召したのならどうか拍手喝采を。ボーマンアウト。